2014年大宮楽海吉本劇場オープンに合わせて結成されたユニット大宮セブンの描いた映画くすぶりの協奏曲、12月13日公開で、俳優たちが大宮セブンの各メンバーに扮した写真が一挙公開された。東京の劇場でくすぶり続けていたタモンズ、マジカルラブリー、ギャグ少年楽団などの芸人たちが大宮楽海吉本劇場に集められた。島流しと揶揄されながらも大宮を盛り上げるためにユニット大宮セブンを結成。当初は劇場にお客さんが全く入らず、ほぼ無観客ライブの毎日だった。